どうでもいいか、ものすごい人やな、これね、ももちゃん。もちろんです。どこなん、ここ。金運アップの神社といえば、伏見稲荷大社。京都で一番人気の金運アップの神社といえば、伏見稲荷大社。外国人観光客ナンバーワン人気スポットといえば、伏見稲荷大社。それではご案内いたしましょう。まずは御本殿でお参りをいたしましょう。はい、こちらはですね、御本殿をお参りした後に、次にお参りにさせていただく白虎社という、稲荷の大神さんの眷属である白い狐さんをお祭りされた、お社でございます。ぜひお参りしてください。伏見稲荷大社といえば千本鳥居です、はい、外国人観光客にとって人気ナンバーワンのスポットなんですけど、はい、全世界の日本の観光スポットの中にこの千本鳥居が映ってるという、分かる、ものすごいこう和テイストが情緒あるでしょう、ほんで今日はまた外国人観光客がまたやたらと多い、これはもういろんな国の方々がね、本当にアジアからヨーロッパからたくさんの方来ていただいてるんですけども、はい、やっぱり皆さん日本の和服を着ていただいてますんで、着物姿の女性が多い、はい、でまたそういう方が歩くともう一つ情緒があるという、君もそれに一役買ってると思う、もうなんか先から握手を求められて、握手最後してありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、ここを着たら人気者なんですよ、おー、そうですね、それでは千本鳥居をご案内いたしましょう、はい、よろしくお願いします。はい、伏見稲荷大社なんですけども、伏見稲荷大社といえば町中にあるというふうに皆さんイメージされておりますが、実際のところ伏見稲荷大社というのは稲荷山という山が御神体になっております。ですので皆さん御本殿と千本鳥居を抜けたところぐらいで帰られるんですけども、実際本当の参拝の仕方といいますと、このお山をずっと巡りながらお山の中にたくさんの神さんがおられますので、そこをお参りしていくことが本来の稲荷山の信仰の仕方なんです。それではただいまより実際に稲荷山の方に上がってまいりたいと思いますので、皆さんご一緒にどうぞ。何くらいてんだあれ、腹いっぱい、腹いっぱい、腹いっぱい、Thank you.